大雨の影響は空の便にも広がっています。全日空によりますと、那覇空港から中部空港に向かう1便が欠航しています。また、日本航空によりますと、午後6時時点で欠航の便はないものの、羽田空港から新千歳空港に向かう便が最大1時間遅れるなどの影響が出ています。